はい、パタゴニアのプエルトナタレスから、9号線沿いでヒッチハイクで、15分ぐらいで捕まりました。ラグーナソフィア。親切な方です。ラグーナソフィアへ向かう道です。マルちゃん製麺から出てます。マルちゃんラーメン。